があった。かなり揺れた今。うわこの人たちでもびっくり。怖い。うわ気持ち悪い気持ち悪い。ここ揺れたね。結構揺れたね。びっくりした。ほら。埼玉も震度7ってすごいぞ。埼玉出ないの。でもやばいよ、絶対震度7じゃ。ここ宮城県。やられたんだ。宮城県ってどこだ？パンとこ大丈夫？